私はやっぱり1年の中で一番夏が大好きなんですね。それでやっぱり夏といえば海で、私の一番好きな過ごし方っていうのはやっぱり海辺で何にも考えないで、今日は何をしようとか考えないでぼーっとしてるのが一番好きですね。それでやっぱり夏は水着で思いっきり焼いたり、そうですね、今年もやっぱり焼こうかなと思っています。皆さんも今年の夏は小さな水着で堂々と焼いてみてはいかがでしょうか。そうですね、それで私が一番自分の体の中で好きなのは、そうですね、あんまり自信ないんですけれども、やっぱりウエストとぐらいかな今年はちょっとシェイプアップしたいと思っております。As many classic moments right on high, and young men they dream to ride the sunset, and tend on evening smiles and weary bones. From miles around they come to touch the land, sing goodbye to where I come from. This is home.Well, so long, my lover, you found somebody new. You say you've got me married, and you chose the sweetest wine. Goodbye, you on freeway 405. I'm going on to little waters, caress themselves on me. I've been traveling through the world.Seeking out the tides where time began. But Lord, I swear I hear the calling water, beckoning this life my ocean friend. Well, so long, my loved one, you found somebody fine. You say you got married and you told.Goodbye, you old freeway 405. I'm going on to little waters caress themselves on me. When I grow old, who reminisce my fortune? Why I left my loved one far behind? I'm gonna lay myselfBeside the calling water, my many classic moments have gone by. 土曜日の夜、私はちょっと濃いめにルージュを引く。The first time ever I saw.好きな口説かれ方っていうのはあんまり決まっていないんですけれども、やっぱり男らしいタイプが好きなので、強引に迫られたらやっぱりちょっと弱いですね。これからもどんどん頑張りたいと思いますので、応援よろしくお願いします。
91年富士フイルムレースクイーンの荒井和美です。夏といえばすごく海が好きなんで本当はすごい日焼けしたいんですけれども、なかなか日焼けするチャンスがなくてすごい残念に思ってるんですけれども、私の夏の服装は T シャツにジーンズです。私の理想のタイプの男性はいつも身近にいてくれる人で、電話で長話をしてもずっと聞いてくれるような人がいいと思います。それで男の人に口説かれるなら、秋の誰もいないところで2人で散歩しながらいきなり一緒に生活しようかって言われるような、言えるような、そんなストレートな人がすごい好きです。日清カップヌードルレーシングチームサーキットメイトの三崎舞です。自分の体の中で自信があるところっていうのは、一つ一つ目とか口とかよく言いますけど特にないんですよね。だからこの体全体のこの健康的な体が自慢です。Hand.
きな男性のタイプは、そうですね、私スポーツがとても好きなんで、スポーツができて優しい人ならいいですね。男性に口説かれるとしたら、あんまり口説いてほしくないんですよね。どっちかといえば私から口説いて、それまで待っててほしいみたいな、そんな感じ。皆さんこんにちは。今コマーシャルで頑張ってる内地美奈子です。将来は、今の仕事もすっごい充実してて楽しいんですけれども、早めに結婚して可愛い赤ちゃんが欲しいです。夏といえば、ずっと海の近くで育ったから、もうめちゃくちゃ海は大好きです。私の夏の服装はどっちかっていうと、色が、白がベースで、あとは軽やかな感じですね。This is where the good life can be had by anyone. So I tell myself I'm bound to get me some. I see pretty people everywhere playing in the sun. But I'm just trying to lose the California blues. Oh, you think it was私の理想のタイプの男性は、スポーツ万能、それから頭も良くて、そうですね、みんなのリーダーシップを取るような人で、力強くてストレートではっきりした人が好きです。好きな人と朝を迎えるとしたら、私がちょっと早めに起きて、彼と一緒にベッドの上でフルーツがいっぱいの朝食を一緒に食べます。好きな口説かれ方は、そうだな、私は海が好きだから、海でストレートに言ってくれたら、きっとコロッといきそうですね。
古谷よしこです。今グラビアを中心に頑張っています。将来は賀来千香子さんのような可愛らしい女優さんになりたいと思っています。体の中で好きな部分は目と足なので、夏の服装はラフな格好をしたいと思っています色が黒くて渋くてとぐいぐい引っ張ってくれるような人が好きですと、もし彼と朝を迎えるとしたらとお揃いのパジャマを着て朝までといろんな話をして楽しく過ごせたらいいなと思っていますと、男の人に口説かれるとしたらと素直に好きだよって言われるのが一番いいです。こんにちは、雑誌や表紙とかあと司会などで頑張ってます漆原るみです。はじめまして。この顔よく覚えておいてくださいね。
夏といえば、私夏あんまり好きじゃないんですけれど、でもなんか開放感があるって言うんですか、それはなんかここに今いるスタッフの方も結構好きみたいですね。開放感あるとほら女の人が露出するでしょ、そういうの好きみたいですよ。あとまあ体の中で一番好きなところっていうのはこの爪なんです。口説かれたいかっていうのはですね、やはりグループ交際とかでみんなの前で結構口説かれたり しますよね。そういうのってあんまり好きじゃないんですよ。これをきっかけに私のファンになってくださって、これからも私をずっとずっと応援してくださいね。